府堺市。今この町に日本人をはじめ外国人にも注目される伝統工芸品があります。それは600年の歴史を誇る堺刃物。中でもハサミは一流の植木職人が愛用するという切れ味と耐久性に優れた一品です。そんな刃物が並ぶ展示場の中に法被を着た一人の外国人が。刃の作り方が大体日本作るために2日間かかります。伝統的な作り方ですから難しいですね。流暢な日本語でハサミの説明をするのはフランス人のエリック・シュバリエさん、27歳。実はこの人、創業150年の歴史を持つハサミ鍛冶サスケの見習い職人。今ではたった一人の弟子です。親方が何も言われても仕事も楽にできるように私やっています。伝統技術の世界に飛び込んだエリックさん。おはようございます。修行に励むエリックさんの生活に密着すると、私たちも気づかなかった日本が見えてくる。今日はフランス人ハサミ鍛冶職人エリック・シュバリエさんのいいね日本。堺市の住宅街にあるハサミ鍛冶サスケ。朝8時、エリックさんの一日は作業場の掃除から。修行を始めて5年目です。1時間を過ぎる頃、日本唯一のハサミ鍛冶の伝統工芸士でこの道50年の親方平川さんがハサミ作りに取り掛かりました。すると慌ただしく動き出したエリックさん。火の匂い、煙が出てきた。一体何を始めたんでしょうか。黒子少ないね。あ、こうか。ちょっと少なくなった。こうですね。エリックさん、親方の動きを察し燃料を補給したのです。常に親方のサポートに気を配るのが弟子の仕事。親方が何も言わなくても仕事を楽にできるように私やってるからあげます。逐一何しろ何しろとかいうのは全然ないないない、それしからないです。親方の平川さんが作るハサミ、手入れをすれば鋭い切れ味が50年以上持つと言われ、半年待ちの人気です。このハサミは鉄の塊を伸ばして曲げ、2本を重ね合わせて作ります。中でもハサミの刃を作る工程は切れ味を左右する重要な部分。持ち手となる柔らかい鉄に刃の部分となる硬い鋼を一体化させる鋼付けと呼ばれる伝統技法です。親方がその鋼付けに取り掛かります。性質の異なる鉄を合わせるこの工程は時間との戦い。鉄が溶けてしまうギリギリの温度になる瞬間を待ち、1080度に達したその時、一気に叩き固めます。鉄が熱いわずかな時間に刃の形を整える熟練技。代々伝わる伝統技術、エリックさん真剣に見つめています。親方がパンパン、自分のリスもあるね。見るだけじゃなくて聞く。あの親方叩くときはパンパンパン休憩、パンパンパン休憩。ほとんど手作業で100以上の工程があるハサミ作り。独特のセンスと長年の経験が必要なため、修行5年目のエリックさんはまだ作らせてもらえません。最高級のハサミを作るには
親方の技をひたすら見て覚えるしかないのです。サスケのハサミはもうずっとつけるもの、最高な切れ味、最高な形、良さとかも、それは今の世界の珍しい日本の宝ですね、親方。大学時代、フランスで日本文化を学び、魅力を感じたというエリックさん。4年前、日本で生活したいと来日し、愛知県の民宿で働き始めました。ちょうどその頃、親方はフランスでハサミの個展を企画。知り合いを通じてチラシなどの翻訳を頼んだのがエリックさんでした。個展のために必死でハサミ鍛冶の専門用語を覚えたといいます。親方はそんな勉強熱心なエリックさんを見て職人の道に誘ったのです。まあ、パッと追った時にその、まあ、隣っていうのが分かるんでね、やっぱり、まあ、それまあ自然と声、まあ、かけたいなと思います。もともと日本の文化に興味があったエリックさん、チャンスだと思い全く経験のなかった職人の道に飛び込みました。しかし私が日本語あまりできなくて作業も進まないで、なんか役に立たなかった時期は一番大変でした。当初言葉もしきたりも分からず職人の世界に悩んだエリックさん、そんな時期を支えた人がいます。おかえり。婚約者の奥村真理子さんです。3年間の交際を経て来年1月結婚予定。真理子さんはアパレルの仕事で帰宅が遅いため、食事作りは主にエリックさんの担当です。この日のメニューは炒めた人参を使ったオリジナルパスタ。果たしてその出来栄えは？わお、面白い。エリックスペシャル。見た目は独特ですが、お味は？うん。楽しいよ。上手になったね。これね。楽しい。実はマリコさん、着物の仕立て屋で働いていた経験があり、エリックさんによく修行生活のアドバイスをしていたんだそう。自分の主張はいかに踏み込むとか、そう、仕事においてはできないよっていうことをすごく言いました。我慢のことね、長く続けた、それのおかげね。そんなエリックさんが休日によく訪れるという場所があります。地元の歴史博物館。堺市に根付く伝統文化の歴史を知ることで修行に対する意識が変わったといいます。やっぱり今までね、古墳時代からみんなそういう文化、鉄の文化と、いろいろな、そういう本当の日本の文化までね、残ってるから、私ももう一つをサスケと日本の文化とか守りたくなりました。外国人の自分にできることは何か考えたのは、自分の修行体験をブログで発信すること。するとブログは大きな反響を呼び、年に100人以上の外国人が見学に訪れるようになりました。実際に触れることで伝わる魅力。伝統文化の架け橋となることがエリックさんの自信につながりました。そんなある日、仕事を終えたエリックさんが余った鉄でハサミ作りの練習を始めました。すると親方がその出来栄えをチェック。あ、もっとやっぱ熱くないですか？あ、もうちょっとやな。もうちょっと伸ばしたらええわ。それより、まあ、もうあと5ミリぐらい長かったらええわな。
実は親方がアドバイスをするのは珍しいことです。私はこの長さなかったらやっぱあかんから、なかなかアドバイスしなかったら満足してないってことなんかちょっともうちょっととかって言われて結構嬉しいですねたった一人の弟子として伝統文化を守るエリックさん、今思い描く目標は何でしょうか。日本の技と本当の日本をもっと知ってもらいたい。外国人だけじゃなくて日本人にねそれ広めたいです、ね、なくなるなくなるならないようにね。修行に励むエリックさんの生活に密着すると私たちも気づかなかった日本が見えてくる。今日はフランス人ハサミ鍛冶職人エリック・シュバリエさんのいいね日本。堺市の住宅街にあるハサミ鍛冶サスケ。朝8時エリックさんの一日は作業場の掃除から修行を始めて5年目です。1時間を過ぎる頃、日本唯一のハサミ鍛冶の伝統工芸士でこの道50年の親方平川さんがハサミ作りに取り掛かりました。すると大阪府堺市、今この町に日本人をはじめ外国人にも注目される伝統工芸品があります。それは600年の歴史を誇る堺刃物。中でもハサミは一流の植木職人が愛用するという切れ味と耐久性に優れた一品です。そんな刃物が並ぶ展示場の中に法被を着た一人の外国人が。だいたい日本作るために5日間かかります。伝統的な作り方ですから難しいですね流暢な日本語でハサミの説明をするのはフランス人のエリック・シュバリエさん27歳。実はこの人、創業150年の歴史を持つハサミ鍛冶サスケの見習い職人。今ではたった一人の弟子です。あの親方が何も言わなくても仕事も楽にできるように私やってるんです。伝統技術の世界に飛び込んだエリックさん。